I'm Chris from Philippines and welcome to my channel. Konnichiwa minasan, watashi no channeru ni yokoso. Watashi wa Philippine Chris desu. Hi everyone, welcome back for another reaction video. And for today, I am watching an 8-year-old elementary school student's words on the way home from school shocked foreigners. This video is from this channel. Dewa satsuku, hajimemashou. お疲れ様です。パーソナリティの楓です。今回は日本のある光景を海外が絶賛。日本は特別な国。日本人の国民性が一目でわかる動画に衝撃をお送りします。外国人が日本人と一緒に働いた時に驚くこととしてよく挙げられるのが、日本人が電話をしながらお辞儀をする光景です。日本人は日常生活のさまざまな場面、たとえ外国人にとってはそこまでしなくてもという場面でも感謝の気持ちを表します。今回は日本人の礼儀正しさのルーツとも言われる感謝の文化について、中国との違いや海外の反応を紹介します。1、中国が注目する感謝の文化。まずはある中国メディアの記事を紹介します。記事のタイトルは感謝することを教える日本の教育。小さなことにも頭を下げてお礼を言う日本人の性質はどのように生まれたのかを分析するものです。筆者が注目したのは幼い頃に始められる教育です。一つの例として挙げられたのが幼稚園で開かれる誕生日会。日本人にとっては何気ないイベントですよね。ですが記事ではこのような行事が子どもたちが生命について理解するきっかけになっていると分析されています。誕生日を盛大に祝うことで生まれること、成長することの大変さ、両親が自分のためにしてくれたこと、両親の自分への期待を知っていくんですね。自分一人では成長できないと知ることは必然的に親への感謝の気持ちにつながります。さらに記事では幼い頃から感謝すること、命の大切さが分かっている子供は大きくなってからも自分の命も他人の命も大切にするので犯罪に手を染めたり危険な真似をしたりしないと述べられています。他にも食事前いただきますという言葉、この一言には2つの深い意味が込められています。食事を作ってくれた人への感謝と食べ物に対する感謝です。子供たちは大人の真似をしていただきますと手を合わせます。もちろん幼い頃は見よう見まねで意味を理解していないかもしれません。ですが成長するにつれ言葉の意味を理解し、それに伴い感謝の気持ちも身についていくのです。さらに記事には筆者の体験も掲載されていました。大きなランドセルを背負った小学生を見かけたので荷物を持つ手伝いをしようかと提案したところ、その小学生は次のように答えたそう。ありがとうございます。でも先生と母に自分でできることは自分でしなさいと言われました。手伝いを断りながらも相手への感謝の気持ちを伝えるのを忘れない礼儀正しさは素晴らしいですよね。また他人に迷惑をかけないという姿勢もしっかり身についています。同じようなエピソードとしてよく挙げられるのがバスや電車の運転手に対する挨拶です。バスや電車の利用者はもちろん小さな子供も降りる前に運転手に向かってありがとうございますと声をかけます。外国人の中にはお金を払ったのだから目的地まで無事に連れて行ってくれたのは当然だと思う人も多いようです。
しかし日本人は当然とは思わずお礼の気持ちを述べるんですね。中国人の親も子供に感謝の気持ちを教えることの重要性は理解しています。しかし日本ほど小さな子供にまで伝わっているとは言い難い状況なんだとか。そもそも日本と中国では感謝や礼儀の捉え方が異なるようです。日本には親しき仲にも礼儀ありという言葉がありますよね。一方中国では親しい間柄であればあるほど礼儀は不要という考え方が一般的。中国では親友に向かってありがとうなどと言えば他人行儀でよそよそしいとして相手は逆に気を悪くする可能性もあるそうです。中国では親しい間柄であればお互いに何でもしてあげて当然なのだから感謝など不要という考え方なんですね。逆に日本では親しい友人に会う時には手土産を持って行ったり何かしてもらったらお礼に菓子折りを送ったりと相手との親密度に関わらず積極的に感謝の気持ちを示していきます。大切な人だからこそこれからもよろしくという思いも込めて丁寧に接しますよね。日本の子供たちは親のそんな姿勢を見て自分が同じ立場になった時の振る舞いを学びます。中国で子供に感謝の習慣を身につけさせるならまずは親自身が日常的に感謝を示すよう心がける必要がありそうです。2、感謝の言葉が豊かな日本語。また日本語には感謝の気持ちを表す表現が数多くあります。ハワイ出身でありながら日本に20年以上滞在しているルース・ジャーマン・白石氏の著書日本人が世界に誇れる33のことにはアメリカ人の視点から見た日本人の優れた点がまとめられています。すみません、ありがとう、恐縮です、恐れ入ります、助かりました、お世話になりました、ごちそうさまでした、お疲れ様でした。これらはその場その場で使い分けられる感謝の表現です。その複雑なニュアンスには長年日本にいる筆者も戸惑うことがあるそう。確かにすみません自体は謝罪の言葉ですが私たち日本人は感謝の意味を込めて使いますよね。言葉だけではなく感謝の心を表す行為も豊富でちょっとしたお辞儀などの感謝を表すジェスチャーやお土産、ギフトの文化にも深い意味や歴史があるのではないかと分析されています。もちろん他の国にも家族を大切にする社会活動を行うなど素晴らしい共通認識があります。しかしありがとうをここまで極めている文化は他にないと筆者は述べています。ありがとうは相手がしてくれたことなどに対する感謝の気持ちですよね。つまりその言葉の向かう先は自分ではなく相手です。これは人間が自己的ではなく外向きな視点を持つのに役立ちます。組織のチームワークやグループシンキングにも有益だと言われており、日本人の協調性や集団を重んじる性格はありがとうの精神から生まれたものなのかもしれませんね。3、海外の反応。日本人のいつも感謝を忘れない姿勢を取り上げたある動画がインターネット上で話題になっています。その動画のタイトルは日本感謝の王国。道場で子供たちが床に手をつき深く頭を下げる様子が映っており、多くの外国人に衝撃を与えました。他にも神社、街角、野球のグラウンド、旅館、デパートなど様々な場面で
日本の人々がお辞儀をする様子が紹介されています。礼儀として、文化として、道徳として、マナーとして、日本人に備わっている感謝の心とはどういうものであるのかを伝えています。もちろん感謝の心自体は日本人特有のものではありませんよね。ですが、ここまで日常の些細なところまでに行き渡っている国は他になく、日本人独特の文化として称賛のコメントが多数寄せられました。その一部をご紹介します。私、日本って本当に特殊な国だなって思うんだよ。私が日本で暮らし始めてまず学んだことの一つが、感謝を示すことの大切さだったからね。日本では人だけじゃなくてどんなものでも尊重されるの。日本人が試合中にスポーツマンシップを失わないのは、こういう文化が根付いているのが理由だったのか。私も感謝の気持ちを大事にする人たちに囲まれて暮らしたい。だから日本に移住したいっていう気持ちがあるの。私の目には日本は完璧な国に映る。日本という美しい国に行ったことがあるけど、一番私の心を打ったのは全員が他人を尊重していることだった。日本人のそういった振る舞いは路上でもレストランでもどこに行っても変わることがないの。日本人が規律と礼儀が備わった人たちなのは、そういう文化の中で育まれているからなんだな。いかがでしたか？当チャンネルの感想ですが、中国では感謝に対する考え方が日本とは真逆であることに驚きました。助け合うのは当然だからお礼はいらないという文化も素敵ですが、やはり日本人としては感謝の気持ちを伝えたくなってしまいます。日本人の素晴らしい国民性としてこれからも維持していきたいですね。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。 Thank you so much. That's why I love Japan. It's because of this unique culture of Japanese people. I really admire them. I hope people all over the world will imitate this kind of behavior from Japanese people. Showing gratitude. It's free. You can show gratitude anytime, anywhere, to anybody.It's a sign of respect, being humble. I truly believe that Japan has a very unique culture. I appreciate Japan. I appreciate Japanese people so much. That's why I have a high respect for them. It starts at home. How parents teach their kids the proper values that they will carry all throughout their lives. I just admire and love how kids are raised in Japan.Well, anyway, this was a very interesting topic. Thank you so much to the uploader of the video. And guys, thank you also for watching with me. I'll see you very soon.